ご乗車ありがとうございました。七尾線IR石川鉄道はお乗り換えです。この列車は19時57分発金行き513号敦賀行きです。次の停車駅は福井です。発チェルギ47号敦賀駅は到着しました。同じ方向の階段は13番乗り場でお待ちください。階段は5号車、エレベーター6号車、エスカレーター7号車にございます。14番乗り場から金行き513号敦賀行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りのお客様はホームの柵の内側までお下がりください。まもなく13番乗り場には20時3分発鶴見47号鶴見駅が到着いたします。この列車金沢を目指すと小松、長野温泉、長野温泉、福井、越前杉府、終点敦賀の順に各駅に停まります。自由席ご利用のお客様は1号車、2号車をご利用ください。自由席は1号車と2号車で